暖かくなってきましたね。でも春になった気持ちいいで終わらせてほしくない方に今日はこの動画を見てほしいんです。冬って家にとって一番過酷な季節なんです。寒暖差、結露、凍結、乾燥、これらが積み重なって気づかないうちに家のあちこちにダメージが蓄積しています。そして春はそのダメージが表に出てきやすいタイミングでもあります。今のうちに点検して手を打てば小さな修繕で済むものが放置すると梅雨、夏を超えるたびに悪化して最終的に大きな工事になることがあります。現場でもよく聞く話があります。去年の春から気になってたんだけどそのままにしてたら雨漏りになってしまってというケースです。最初に気づいた時点で動いていれば数万円で済んだものが気づけば数十万円の工事になっていた。今日は現場20年以上の目線で春に必ずやるべき点検を5つお伝えします。全部自分でできるチェックです。この動画を見ながらぜひ一緒に確認してみてください。こんにちは、いけちゃんです。このチャンネルでは築20年以上のお家を長持ちさせるためのメンテナンス情報を現場目線でわかりやすくお届けしています。まず最初に確認してほしいのが雨どいです。冬の間に落ち葉、砂、苔が溜まっていることが多く、春の雨が増えるタイミングでいきなり詰まりが表面化します。雨どいの役割はシンプルで、屋根に落ちた雨水を集めて地面に流すことです。これが機能しなくなると雨水が外壁を伝って流れるようになります。外壁が常に濡れた状態になるので劣化が一気に加速します。さらにひどくなると基礎周りにも水が溜まって建物全体への影響が出てきます。確認ポイントは3つです。1つ目、雨が降った時に雨どいから水が溢れてないか、戸井の途中から水がこぼれていたらそこが詰まってるサインです。雨の日に外から確認するのが一番わかりやすいです。2つ目、雨どいが歪んでいたり傾いていないか、冬の雪や氷の重みで変化していることがあります。戸井が傾いていると水が流れずに溜まり、そこから腐食が始まります。晴れた日に家の周りを一周して上を見ながら確認してみてください。3つ目、雨どいの継ぎ目や取り付け金具が外れていないか、地上から目視できる範囲で確認してみてください。継ぎ目が外れているとそこから雨水が漏れて外壁や基礎を濡らし続けます。詰まりは自分で取り除けることもありますが、脚立を使った高層作業は転倒リスクがあるので無理は禁物です。高い場所の作業は専門家に依頼することをお勧めします。2つ目は屋根と軒天の目視点検です。屋根は上がる必要はありません。地上から双眼鏡を使うかスマホのズームで確認するだけで十分です。むしろ一般の方が屋根に上がるのは非常に危険なので絶対にやめてください。屋根で確認してほしいポイントは3つです。1つ目、瓦やスレートがずれていたり割れていたりしないか。冬の凍結、解凍の繰り返しで瓦がずれることがあります。特に北側の屋根は霜や雪の影響を受けやすいので念入りに確認してみてください。2つ目、胸板金が浮いていないか。屋根の頂点にある金属部分です。ここが浮くと雨水が入り込む経路になります。強風の後は特に要確認です。胸板金の浮きは早期発見できれば釘を打ち直す程度の補修で済みますが、放置すると板金が飛んで屋根材ごと傷む大工事になります。3つ目、屋根の谷部分に落ち葉や苔が溜まっていないか。2面の屋根が合わせる V 字の部分のことです。ここは水が集まりやすく詰まると雨漏りに直結します。次に軒天、屋根の軒先の裏側です。ここにシミがある場合は雨漏りのサインです。膨らんでいたり塗装が剥がれている場合も要注意です。軒天のシミは発見が遅れがちですが、見つけた時点ですでに内部でかなり傷んでいるケースもあります。シミを見つけたらすぐに専門家に相談してください。晴れた日に家の周りをゆっくり一周して軒天を見上げる習慣をつけるだけで早期発見できる確率がぐっと上がります。
3つ目は外壁とコーキングの確認です。これは前々回の動画でも詳しくお伝えしましたが、春の点検の中でも特に重要なポイントです。冬は寒暖差が激しいので、外壁材が収縮、膨張を繰り返します。その結果、秋には気にならなかったひびが冬を越えて広がっていることがあります。特に築10年を超えた家は冬ごとにじわじわとダメージが積み重なっていきます。外壁の確認ポイントは2つです。1つ目は外壁のひびの幅が大きくなっていないか。爪楊枝の先が入るぐらいの幅のひびは要注意なんです。ひびが縦だけではなく斜めに走っている場合や、ひびに沿って段差があるように見える場合は構造にまで影響が出ている可能性があります。2つ目は水をかけた時に染み込まないか。外壁に少量の水をかけて弾かずに染み込む場合は防水性が落ちている可能性があります。チョーキングが出ていないかも確認してください。コーキングの確認ポイントも2つです。窓枠や外壁の継ぎ目にあるゴム状のパッキンを指で押してみてください。新しいコーキングはプニプニと弾力があります。弾力がなくなっていたり、ひびが入っていたり、端が浮いてきている場合は打ち替えのタイミングです。コーキングは外壁塗装より先に劣化します。ここが切れると雨水が壁の内部に直接入り込む経路になるので、見た目が綺麗でも必ず指で触って確認してください。4つ目が見落としがちな床下と基礎周りの湿気チェックです。春は気温が上がり始めると同時に湿気も増えてきます。冬の間に溜まった水分が床下に残っているとカビや木材の腐食につながります。床下の腐食は外から見えないので発見が遅れやすく、気づいた時には大規模な工事が必要になっていることがあります。築20年を超えた家では特に気をつけてほしいポイントです。地上からできる確認ポイントは全部で3つです。1つ目、基礎のコンクリート部分にひびや白いシミが出ていないか。白い粉が吹いたような状態は水分が内部を通り抜けているサインです。小さなひびでも春の雨で水が入り始めると冬にまた凍結して広がるというサイクルを繰り返します。2つ目、床下換気口が塞がれていないか。落ち葉や土で換気口が塞がっていると床下の湿気が逃げられなくなります。春の掃除のタイミングでぜひ確認してみてください。3つ目は基礎の周囲に水が溜まりやすい環境になっていないか。花壇や土が基礎のすぐそばにあって雨が降るたびに水が溜まるような状態は基礎への慢性的な水分の浸透につながります。床下の中まで確認できる点検口がある場合は懐中電灯でぜひ覗いてみてください。木材が黒ずんでいたりカビの匂いがする場合はすぐに専門家に相談することをお勧めします。5つ目は窓周りとサッシの立て付けです。冬の結露が多かったご家庭は特に要注意です。結露の水分が窓枠の木部に染み込み続けると春になって乾燥するときに木材が収縮して立て付けが狂うことがあります。また結露の水分が壁の内部まで染み込んでいる場合は春の気温の上昇でカビが一気に増えることもあります。確認ポイントは3つです。1つ目、窓の開け閉めがスムーズにできるか。引っかかりや重さを感じる場合は立て付けが狂い始めているサインです。放置すると窓が完全に開かなくなったり気密性が落ちて冷暖房の効率が下がったりします。2つ目、窓を閉めた時に隙間風を感じないか。パッキンの劣化や立て付けの問題で閉めているのに外気が入っていることがあります。線香や手をかざして確認するのが分かりやすいです。3つ目、窓枠の木部や壁紙に黒ずみやカビが残っていないか。冬の結露が原因で発生したカビは春になっても放置すると壁の内部まで広がります。表面を拭いてもすぐ戻ってくる場合は内部までカビが根を張っている可能性があります。
今日お伝えした春の点検5つをまとめます。1つ目、雨どいの詰まり、歪みを確認する。2つ目、屋根、軒天を地上から目視点検する。3つ目、外壁、コーキングのひび割れを確認する。4つ目、床下、基礎周りの湿気をチェックする。5つ目、窓周り、サッシの立て付けを確認する。全部やっても1時間はかからないと思います。でも、この1時間が家の寿命を大きく変えます。一つでもこれうちも気になってたというポイントがあったら放置せずに早めに対処してください。春のうちに手を打てば梅雨も夏も安心して過ごせます。家は黙っていてもここが傷んでいますよとは教えてくれません。だから自分から気にかけてあげることがとても大切です。今日の点検リストを毎年春の習慣にしてもらえたらとても嬉しいです。この動画が役に立ったと思ったらチャンネル登録と高評価ボタンを押していただけると本当に励みになります。うちはこんな状態だった、ここが気になっているという方はぜひコメントで教えてください。全部読んでいます。次回は梅雨前にやるべき雨漏り対策についてお話しする予定です。それではまた次回の動画でお会いしましょう。いけちゃんでした。